かぶじいさん。はい、こんにちは、かぶじいさんです。視聴者さんの推す長期ツーリング用のテントの紹介第4弾になります。第2弾、第3弾ではできるだけ軽い UL 志向のでも広い、もしくは設営がとても簡単なテントをフォーカスして紹介してきましたが、今回は逆にちょっと重いけど丈夫で堅牢なテント、手堅いテントの紹介になります。視聴者さんの推すテントの紹介第1弾から第2弾、第3弾は概要欄リンクからぜひご覧ください。かぶじいさん。まずはじめに、なぜこの視聴者さんの推す長期ツーリング用テントシリーズを始めたのか、そのきっかけを説明しますね。私は2022年の夏の終わりに11日間の北海道ツーリングへ出かけました。その際のツーリングの装備類一式が非常に点数が多く、大きく重くかさばる。その結果、設営撤収に時間がかかり、機動力が失われるという状況になってしまいました。そのため、その翌年2023年の北海道ツーリングでは装備類を大幅に見直して小型化軽量化を図りました。その一環としてテントをこの小さな一人用のバンドックソロドーム1に切り替えていったんです。非常にコンパクト、小型軽量のいいテントなんですが、いかんせん小さすぎてですね、私一人がテント内に入るとツーリング用に持っていった道具類一式をテント内に格納できないという事態に直面しました。北海道ではクマや鹿が頻繁に出ます。そのため食材含めて荷物類は基本就寝時にはテント内に収めるのが身を守るためのルールになってるんですが、それをやることができないという事実に直面してしまったのです。そこで次回の北海道ツーリングの時に一人がゆっくり眠れてキャンプ道具一式を全て格納できる、大きすぎず小さすぎない最適な大きさでできるだけ軽い、そういうテントを模索し始めました。そこで視聴者さんの皆さんはどういうテントを使っているのか、どういうテントをしているのかをコメント欄で募集し、そこでヒントを得ることにしたんです。これが視聴者さんの推す長期ツーリング用テントシリーズの動画のきっかけになります。私の求める理想的なテントの使用を再確認しますと、まず重量は 2kg 以下であること。2番目、収納サイズは長辺が40センチ以下であること。3番目、できればダブルウォール構造であること。4番目、1人が寝れればよい。5番目、設営撤収が簡単であること。そして6番目、荷物をすべてテント内に収納できること。これらが私の求める理想のテントの仕様です。このうち1番目から5番目を満たしているテントは世間に山とあるんですが、同時に6番目を満たすテントとなるとその候補は勢い少なくなるということが分かりました。ここに掲げた私の求めるテントの使用はあくまで理想ですので、いかにここに近いものがあるかを視聴者さんの推しテントの中から探っていこうと思います。はい、それでは視聴者さんの推す長期ツーリング用テント第4弾、ちょっと重たいけど丈夫で手堅いテントを紹介していきます。かぶじいさん。ここでテントの紹介に入る前にもう一つ話しておきたいことがあります。今までできるだけ軽くコンパクトで大きすぎず小さすぎない UL 系のテントにフォーカスしてきましたが、なぜここで重たいけど手堅い丈夫なテントにフォーカスをするようにしたかをちょっと説明させてください。とある日、大型のアウトドア用品店のテントコーナーでテント専門の店員さんと話していた時です。UL 系の極めて軽量なテントっていうのはテントの生地を極限まで薄くしてあるので、テントを設営する場所にちょっとした鋭利な石が転がっているですとか、ささくれだった枝が落ちているとか、そういった悪いコンディションでは簡単にテントのフロアに穴が開いちゃう。そういう事態に直面するので、極めて使う上では気を使う必要がある。粗雑に扱ってると簡単に損傷してしまう。そういうリスクも覚悟の上で使う必要がある。ということを語ってくれました。
聞いてて、そりゃそうだよなと思いました。で、大型の量販店に置いてある多数のテントの中で、生地の薄い UL 系のテント、デニール数が20デニールですとか15デニールの薄い生地と、いわゆるキャンプ用の UL にあまり走っていないフロア、75デニールとか60デニールといった厚手のフロアの生地を手で触ってみると、その厚さの違いっていうのは圧倒的な差を感じました。これはなるほどなと思いました。ここでテントの生地の厚さに用いられるデニールとはどういうものかというのを再確認すると、線や糸の太さを表す単位です。糸を9000メートル伸ばした時の重さが1グラムの場合、その糸は1デニールと呼ばれます。つまりデニール数は糸が太く重くなるほど大きくなるんですね。ここでデニールが違うとどれぐらい厚みが違うかを視覚的に見てわかる女性のストッキングを出してみますね。一般的な女性用のストッキングは15デニールだそうです。そしてここにある映像は25デニールから110デニールまでの視覚的なその厚みの差はもう明らかですね。極端に軽いテントっていうのは軽くするための何かデメリットを抱えているわけで、重たいテントには重たくなるだけの理由、つまり生地が厚くて丈夫だというメリットもあるので、そこは天秤にかけてどの辺を自分が求めていくのかということ、そのバランスっていうのは大事だなと思いました。で、今回は軽さではなく逆に重たいけど丈夫で手堅いテントっていうのはどういうのがあるか、視聴者さんの推しテントの中から見ていこうと思います。カブじいさん。視聴者さんの推しテント20番目は MSR のエリクサー1になります。MSR の UL 系テント幅幅シリーズとは打って変わって丈夫で使いやすい、またコストパフォーマンスの高いテントになってます。テントの構造は2本のアルミフレームを2箇所で交差させる魚座フレームで、その頂点に短いリッチポールを設置して室内空間を広げています。フレームの下にインナーテントを吊り下げ、フレームの上側にアウターをかぶせるダブルウォールの自立式テントになります。出入り口は長辺方向に1箇所。インナーテントのメッシュ部分は部分的なもので、またメッシュ部分をクローズすることはできません。スペックを見てみますと、ポールが7000シリーズのアルミ、レインフライが68デニールのリップストップポリエステル、キャノピー、これはインナーの上側ですね、40デニールのリップストップナイロン、そして20デニールのマイクロメッシュ、フロアが70デニールのナイロンと耐久性を重視した厚手の生地になっていることが読み取れます。その見返りとして総重量は一人用でありながら 2160g、 収納サイズが 48×15 センチとやや大きく重たいテントになっています。テント設営時のインナーテントのサイズは横幅84センチ、長さが 2.18 メートルと長めのテントですね。私は身長が180センチありまして、インナーテントの長手が長めなのは非常に嬉しいポイントです。さらに奥行き76センチの台形型前室、これも非常に使い勝手が良さそうですね。この大きさですとインナーテント内にも、そして前室にも私のツーリング用のバッグ2個を格納することができる広さがあります。この動画作成時点での Amazon での実勢価格は 35,200 円。MSR のテントとしては割とコスパのいいテントなんですが、まあまあなお値段ですね。なかなかいいテントだなと思いました。思わずポチッとしたくなるテントの登場ですね。視聴者さんの推しテント20番目は MSR のエリクサー1でした。カブじいさん。視聴者さんの推しテント21番目はモンベルのムーンライトシリーズ1型2型になります。モンベルには UL 系の山岳向けテント、ステラリッチテントシリーズがありますが、こちらのムーンライトテントシリーズはキャンプやツーリングといった用途向けのオーソドックスなテントになります。シリーズ名のムーンライトは月明かりの中でも簡単にすぐ設営できるということを表しているそうです。テントの構造はアルミ製のダブルエイジフレームにインナーテントを吊り下げ式、フレームの上側からアウターをかぶせるダブルウォールの自立式テントになります。
出入り口は1型が単辺方向に1箇所、2型が単辺方向前後に合計2箇所あります。1型、2型ともに出入り口部分は全面メッシュとフルクローズを選ぶことができます。1型に関しては前側と後ろ側で A フレームの大きさが異なり、足元に行くほど狭まる軽量化を意識した構造になっています。ムーンライトの1型は旧モデルから現行モデルに至る過程で居住性の大幅な拡大、そして軽量化が図られています。私、カブじいさんの最初のキャンプツーリング用のテントは実はこの旧ムーンライト1型でした。これで北海道散々回りましたね。とても思い出のあるテントです。購入から25年以上経過していますが、未だに現役のテントとして使えています。テントの使用を確認しますと、素材についてはまず本体が20デニールのポリエステル、フロアが40デニールのナイロン、レインフライが20デニールのポリエストル、いずれもステラリッジテントよりも厚みを増して丈夫さを追求してあります。ポールはアルミニウム合金ですね。本体重量は合計で 1.71kg と、一人用としてはやはりやや重たいテントになっています。パッキングサイズに関しては新型は本体が 30cm×16cm、ポールが 56cm×9cm と本体とポールを分けることで収納性の向上を図っています。旧型と比べると大幅な軽量化も図られていることがわかります。設営時のテントのサイズを確認しますと、インナーの横幅が最大で110センチ弱、全長が210センチ、足元の横幅は70センチ、高さが65センチと足元に行くほど狭く低くなっています。一方、入り口側110センチと割と一人で使うには余裕があります。また前室は奥行き55センチの台形型で非常に使いやすくなっています。実際に入ってみますと見た目以上に中が広い印象です。一人で使うにあたっては十分な広さですが、雨の日のおこもりなど快適に過ごせるかというとそれはなかなか厳しいミニマムなテントだと言えると思います。キャンプツーリング用の大型バッグ2個をインナーテント内もしくはフライの中に格納できるかというとちょっと厳しいですね。続いてムーンライト2型を見てみましょう。ムーンライト2型は前後が対称系のダブルエージフレームで出入り口が前後にあります。使用を確認してみますと、素材に関して本体が20デニールのポリエステル、フロアが40デニールのナイロン、レインフライが20デニールと1型と同じ生地の厚さになっています。ポールはアルミニウム合金。本体の総重量は 2.46kg になります。ステラリッジテント2人用が 1.43kg ですので、ざっくり 1kg 重たいことになります。それだけ丈夫だということも言えるかと思います。1型、2型ともにフロアの厚みは40デニールと、いわゆるキャンプ用の60デニール以上の厚みに比べると薄い方ですが、モンベルの山岳用テント、ステラリッジは30デニールですので、それに対してはより厚く重く耐久性のある生地が選択されている。その辺のバランスを意識したテントだと思います。テントのパッキングサイズは本体が 35cm×17cm、ポールが 44cm×11cm となかなかコンパクトです。テント設営時の寸法を確認しますと、横幅が150センチ。2人用のテントとしてはかなり広い横幅ですが、A フレームな関係でデッドスペースがあります。全長が220センチ。全長が長めな点は私には嬉しいポイントです。前室の奥行きが80センチ。高さは117センチ。かなり大きなテントです。2人で使う分には余裕の広さですし、1人ですとこれはもう広大なテントということになります。私個人の感想としては、1型とこの2型の中間ぐらいの大きさのテントがあるとちょうどいいんではないかなという感触を持ちました。モンベルショップにおけるムーンライト1型の実勢価格は 38,500 円。なかなかいいお値段ですね。ムーンライト2型の実勢価格は 52,250 円と、これはなかなか高額なテントですね。私はムーンライトテントを使ってきた一ユーザーとしては、ムーンライトテントへの思い入れがあるんですが、1型ではちょっと小さい。2型だと大きすぎるというところでちょっと微妙な感じです。視聴者さんの推しテント21番目はモンベルのムーンライト1型そして2型でした。カブじいさん。
かぶじいさんチャンネルは、還暦を過ぎた私かぶじいさんがクロスカブとの出会いで人生が変わったをメインテーマに、ツーリング、キャンプ、ハイキング、登山、旅行、様々な道具、そして人生のお話などなど何でもありのゆるいチャンネルです。よく噛むのがたまに傷ですが、ドンマインド。チャンネル登録、高評価にコメントもどうぞよろしくお願いします。視聴者さんの推しテント22番目はダンロップの VS22TA になります。ダンロップを簡単に紹介しますと、1971年に世界初の吊り下げ式ドーム型テントを発表した会社ですね。また軽量で強靭な高張力ジュラルミンポールにショックコードを通してバラバラだったポールを一つにしたなどの画期的な発明もダンロップが世界に先駆けて提供したアイデアの一つです。その後ダンロップは山岳用テントの代名詞となったわけですね。VS シリーズは2012年オールシーズン用のコンパクトなアルパインテントとして発表されたモデルになります。ダンロップの各種テントの中における VS シリーズの特徴は1、強度にウェイトを置き山の厳しい自然に対して対策を取れる。2、両入り口があり通気性が高く夏の登山やツーリングにも最適といった特徴があるそうです。テントの構造は2本の高張力ジュラルミンポールを頂点でクロスさせるオーソドックスなドーム型、そしてその下にインナーテントを吊り下げ、フレームの上にアウターフライをかぶせるダブルウォール構造の自立式テントになります。出入り口が長辺方向前後にありますね。ちなみにこの出入り口は片方にのみある VS22 というシリーズもあります。テントのスペックを確認しますね。私は全長の長いテントが好みなので、長手方向が若干長い VS22TA というモデルについて確認します。わざわざ全長の長いモデルを準備してあるところもとても嬉しいポイントです。フライシートが30デニールのポリエステル、インナーテントが30デニールのやはりポリエステルリップストップ、グランドシート、これはインナーテントのボトムを示しています。ここが厚手の75デニールポリエステル。ポールはジュラルミン DAC の NFL9.3 です。昨今流行りのテント素材はナイロンですが、このテントはあえてポリエステルを使っているところがポイントだと思います。ポリエステルはナイロンに比較して吸水性が低く、水に濡れても重量が増しづらく、また伸びません。そしてナイロンよりも速乾性があります。さらにナイロンよりも紫外線に強いです。このようにテントの素材としては数多くの長所を備えています。にもかかわらずテントの素材としてナイロンが幅を利かせ始めているのは、同一のデニールの場合ナイロンの方がポリエステルよりも強度が高いです。よってナイロンは軽量化に好都合なんです。同じ強度の膜を作るのにはナイロンはより少ないデニールで達成できるんです。テントの収納サイズは本体が25センチ ×15 センチ、非常にコンパクトですね。ポールは40センチ ×9.5 センチと、これもまあまあコンパクトです。重量はやはり重く 1935g、それでも 2kg を切っていますね。次にテント設営時の寸法を確認しますと、全長が 225cm、これは冒頭でも話しましたが通常モデルよりも 20cm も長くなっています。さらに私が着目しているのはこの横幅 120cm です。一般的な2人用テントの横幅は130センチ前後ありますが、このテントは横幅120センチ、若干狭く、1人で使うときに広すぎない、でも狭くない、絶妙な寸法感が私は気に入ってます。1人で使う場合、ツーリング用のバッグ2個は余裕で置けます。出入り口が長手方向前後に1箇所ずつあり、風の通りが良いです。前室がそれぞれ1箇所ずつ、奥行き60センチと大変使いやすそうですね。出入り口はフルメッシュとフルクローズを選ぶことができます。ディテールを見ますと様々なギミックがあります。風への耐性を強めるため、単純な吊り下げ式構造とは異なり、フックとフックの間を吊り橋状のメッシュパネルでつながれています。2本のポールの交点にはセンターハブがあって、2本のポールがバラバラに分離しないようになっています。
テント本体の四隅はスリーブによりポールと接続することで剛性を高め、使用中に破損しにくい配慮がされてます。最近のテントの主流は頂点部分にリッチポールを入れて居住性を高めるのがムーブメントですが、このテントはあえてそういうことをせずにシンプルなドーム型とすることで、信頼性のアップ、設営のしやすさ、重量軽減、そういったところに力点を置いているのかなと思います。この動画作成時点での Amazon での実勢価格は2人用のロングタイプ両入り口モデルで 22,751 円と、安心のメイドインジャパンのテントとしてはなかなかコスパのいいテントな気がします。見た目の派手さもなく非常にオーソドックスですが、ディテールでは色々と配慮のされたこのテント、なかなか魅力的ですね。ポチッとしたいです。視聴者さんの推しテント22番目はダンロップの VS22TA でした。カブじいさん。視聴者さんの推しテント23番目はデカトロンのホルクラトレック500になります。私は視聴者さんがコメント欄に書き込んでくださったこのデカトロンという会社、そしてホルクラというテントのシリーズ、全く知りませんでした。ですので、ここで簡単に紹介させていただきます。デカトロンは1976年に設立されたフランスの大手スポーツ用品グッズの会社ですね。スニーカーやスポーツシューズ、サイクリング用の各種ギア類、そしてシェルター、テントなどを手掛けてます。今回紹介するホルクラのトレック500はデカトロン社が出しているテントの中での3シーズン用の割と手堅い作りの登山用テントという位置づけになってます。ホルクラシリーズのラインナップを見ますと、1人用、2人用、3人用、そしてさらに UL 志向と広いバリエーションが展開されています。テントの構造としては2本のアルミポールを頂点でクロスさせるコンベンショナルなドーム型で、頂点に居住空間を拡張するためのリッチポールがある最近流行りのスタイルです。軽量化を意識したダブル Y 字フレームでないところが耐風性への配慮を感じます。この写真からも見て取れますが、フレームは吊り下げ式でなくスリーブ式でアウターのスリーブ内に通します。インナーテントはアウターテントの下側にあらかじめ吊り下げられているので、一気に立ち上げることができるそうです。ということで、このテントはスリーブ式のダブルウォール構造の自立型ドームテントと言えます。出入り口は長手方向に前後1箇所ずつあります。テントのスペックを確認してみますと、フライシートが75デニールのポリエステル、ポリウレタンコーティング、そしてインナーテントもここで見る限り75デニールの厚手の生地で作られているようです。ポールについては7000シリーズのアルミニウムポール、直径が 8.5 ミリとありますね。総重量は 2.8kg、パッキングサイズは39センチ ×16 センチとなかなかコンパクトですね。テント本体及びフライシートがすべて75デニールのポリエステルだとすると、この重量は致し方ない重さだと思います。設営時の寸法を確認しますと、長手方向が210センチ、インナーの横幅は120センチ。一人で使う場合にテント内にツーリング用のバッグ2個を置く際、広すぎないでも狭すぎないいい寸法だと思います。長手方向前後に奥行き60センチの前室があるのもありがたいですね。テント天井エリアの収納ポケットやタオル等を吊り下げる細引きが引いてあるなど、使い勝手も良さそうです。この動画作成時点の楽天市場デカトロン公式オンラインストアでの価格は 14,900 円と、なかなか魅力のあるテントの割にはお値段は決して高くない、むしろ驚きの高コスパのテントではないでしょうか。ぜひ一度使ってみたいテントだなぁと思いました。視聴者さんの推しテント23番目はデカトロンのホルクラトレック500でした。カブじいさん。はい、今回視聴者さんの推しテント第4弾、重いけど丈夫で手堅いドーム型テント4選を紹介しました。MSR、モンベル、ダンロップといった割とメジャーなテントメーカーのテントもありましたけど、初めて聞くデカトロンのホルクラシリーズなどね、
いやー、視聴者さんのコメント非常に参考になりました。実はまだまだいくつかですね、視聴者さんの押す手堅いテントっていうのがあるんですよね。それは次回のお楽しみとしたいと思います。はい、今回の動画はいかがだったでしょうか。少しでも参考になった方、ぜひチャンネル登録をして次の動画をお待ちください。皆さんの推しテント、引き続きコメント欄への書き込みお待ちしています。週末土曜日、不定期で動画更新中です。チャンネル登録とベルマークをクリックしてぜひお待ちください。